誰も入っていないクローズ状態ですね。こんな感じです。ずーっと平塚方面、そこになんだろう、オフィスがありますね。いやー、鎌倉方面はやっぱ風もね、かわしててまとまっててサーファーがいたんですけど、やっぱり平塚大磯は全然クローズ状態で誰も入ってないですね。ちょっとどこが割れてるのかちょっとわからないぐらいの感覚で、唯一割れてるとするとあそこのルーフィーがいい感じで割れてるんですけど、あとはそうですね、あそこだけで正面はつながっちゃってる感じで、すごいっすよ。堤防の先っていうか灯台っていうのかな、堤防の先、ここからもう大きいうねりが入ってくると思いっきり割れてますね。こんな感じで大磯、いやーアウトできない感じですかね、この波だと。
の裏側の漁港があるんですけど、漁港の裏側向こう側もすごいですね。しぶき上げて、いやそれはでかいな。サイズはちょっと皆さん入れないでしょうね。一番はこのレギュラー、ここからセクションができそうな感じですけど、いやーサイズがバカでかくなってます。セットの間隔もうねりの間隔も長いで短いですしね、西湘方面。鵠沼はちょっと見なかったんですけど、でもさっき鵠沼で入ってた子に聞いたら、もう規制がかかっちゃって全員サーファー出されちゃったみたいですね。すごいなこれ。以上です。おいそ。